ハンドリベッターの開封と使い方を紹介していきます。カナダはバンクーバーからお届けしています。いつもはしとしと雨が多いんですけども、今日は珍しくザーザー降り。皆様いかがお過ごしでしょうか。こんにちは、太田ウエストエンドです。こんな雨の日は開封をしようということでやっていきたいと思います。先日 BMW X5 のオーバーフェンダー購入しました。これを取り付けるためにこのちょっとね変わったと言いますか、留め具リベットというものを使います。それを取り付けるために今日買いましたリベッターというものが必要になってきます。今日はその開封とそしてリベットの構造をなるべく分かりやすく説明していきますので参考にしてみてください。今回購入しましたリベットを留めるためのリベッター、手の力でねこういう風に留めますのでハンドリベッターと呼ばれています。パワーツールにつけて使う電動用のねものも売っていたりします。それですと効率はいいんですけども値段も結構張るので、そこまでリベット止めをしないという方、僕もそうなんですがハンドツールで十分なのかなと思いました。セットには本体とそしてリベット4種類が入っていました。僕は BMW X5 のオーバーフェンダーのねリベットをパーツナンバーから専用のものをオーダーしております。こちらリベッターですが特殊な形といいますか、もう本当にリベットを留めるためだけの工具、面白い形してますよね。結構重たいです。触っていますと、潤滑油なんでしょうか、サビなんでしょうかね、めちゃくちゃつきましたが、ところでこのリベッター本体は金属製ですが、留め具に使う方は樹脂製です。BMW の元々のフェンダーもそれで止まっているんですが、がっちりさらに強く留めたいという方は金属製のものもあります。大きいところでは鉄橋の側面にねボコボコしたリベットの跡とか、あと DIY オーバーフェンダーもあえて外側からつけてリベット痕を見せる、そういうな方法もあります。金属製は結構上がってるんですが、樹脂製の動画が上がっていませんでしたので今回作ることにしました。それでは構造を見ていきましょう。右手でつまんでいるこの真ん中に通っている棒、この棒をリベッターが掴んで右方向に引っ張っていきます。そうしますと左半分の外側にかぶさっている部分がつられて広がりながら移動していきます。実演した方が分かりやすいのでやっていきましょう。フランジと呼ばれるこのお皿の部分が当たるところまで押し込みます。これよく見ると左側のパーツちょっとずれているので、それもねしっかり押し込みます。はい。そしてフランジが当たるところまで押さえながらハンドルを握ると、このようにね膨らむんですよね。ちょっとゆっくりやっていきます。リベッターが中心を引っ張ることによって外側が膨らみながら一緒につられて移動していくと。そしてハンドルが一旦も閉じましたらもう一度広げて限界まで引っ張っていきます。そうしますと引っ張っていた部分が切れてリベッターの中に残ります。そして左側の部分、こちらが留め具の役割を果たして留めたいところにとどまります。ちなみにこのちょっと出っ張ってますよね。これ外側に来るんですけども、本来ならここ綺麗にスパッと切れるはずなんですが、リベッターの性能が良くないのか、対象物に取り付けなかったからなのか、この出っ張った部分はニッパーだったりカッターで取り除いていきます。
リベッターに残った方、こちらはもう使用しないので廃棄になります。よく見てみますと、このギザギザ溝が入ったちょうどその境目で切れたことが分かります。そこがね、一番弱い部分なんでしょうね。それではもう一度やってみましょう。先端が飛んでいきましたが、本来はね、対象物に取り付けて行うので、こんなどっかに飛んでいくということは基本的にはありません。はい、またこれちょっとね、出っ張って残ってしまいましたね。留めたいもの同士に穴が開いていない場合は、ドリルなどでリベットの太さに合わせて開けていきます。ここでは分かりやすく2枚の厚紙を留めていきたいと思います。結束バンドもギザギザするところに来ると止まると思いますが、それと似たような感じですね。金属製のリベットだともうドリルで穴を開けて外すしかないんですが、この樹脂製だとね、こうやって押し戻すことによってまたその止まる直前の状態に戻すことができます。そして手でね、リベッターの代わりに引っ張ってますが、例えばプライヤーとかでね、挟んで引けないこともないので、本当に直すところが1箇所しかないという場合は、もうこのリベッターを買わずにプライヤーで引っ張って出たところをカッターで切るということもできます。ただリベッターを使った方がね、効率は全然いいですけどね。はい、そしてこちらが外側に来る部分。そして先ほど膨らんだ部分とフランジ、お皿の部分がこの密着し合って離れないと、固定されると、そういった構造になっています。これ毎回カッターで切るのめんどくさいと言いますか、普通はこれ真っ平らになるはずなので、実際にオーバーフェンダー取り付ける際にちゃんと綺麗になるのか見ていきたいと思います。そして仕上がりはこのようになりますので、ネジで留めるよりもすっきりして、そしてネジだと後ろにね、ナットをあてがったりしなければいけないんですが、それも必要ないということで、とても便利な留め具になっています。続いて外す方法ですが、このようにね、細い硬いもので押せばもうすぐ外すことができます。僕の X5 のフェンダーももう既存のものがリベットで止まっていますので、このようにしてね、外していきたいと思います。はい、というわけで車のみならずいろいろな DIY に活躍してくれるこの樹脂製のリベッターを紹介してきました。この動画参考になったという方はいいねボタン、登録ボタンをお願いいたします。今回も最後までお付き合いいただきありがとうございました。またお会いしましょう。晴れましたね。なんかシゲキックスみたいなめちゃくちゃ酸っぱいの探してるんですけど、なかなか巡り合えない。今回これ買ってみました。サワーチェリーブラスターズ。めちゃくちゃ酸っぱそうですが、結局言うほど酸っぱくなかったです。そして量がめちゃくちゃ多い。はい、それでは。Welcome to our self-checkout. Don't forget to scan your PC Optional card. Please scan your items now. Thank you for using our self-checkout today. Please take your bags and your receipts.